タート。とっととかかってこい。Round 1. Ready, go! さあ行くぜ。スーパーファランクス。うわりゃー。任務完了。いい攻撃だ。とりゃーとりゃーとりゃービリー。まだまだ。ギャラクティカファンサム。とりゃおりおりゃとりゃおりおりゃ今だ。ファンサム。とりゃとりゃとりゃ。 Everything was perfect. Player 2 wins. 任務完了。Round 2. Ready, go! ランニングすりゃとりゃとりゃとりゃビリー。 Excellent. うりゃうりゃおりゃおりおりゃ。 I've never seen a fighter like this. Player 2 wins. やれやれだ。 Round 3. Ready, go! 今だ。いい攻撃だ。うりゃはっだおりゃギャラクティカファンサム。いい攻撃だ。おりゃおりおりゃまだまだ。そんなもんか。やる気はまだおりゃおりおりゃだ。おりゃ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 。 Wonderful! Player 1 wins. いい。 Round 4. Ready, go! やる気。おりゃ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 。そりゃそりゃおりゃりゃおりゃおりおりゃまだまだ。いい攻撃だ。おりゃランニングすりゃ